今回は正月ボケもぶっ飛ばすネットフリックス映画3作品を紹介します。チャンネル登録もよろしくお願いします。最初の作品は一気に目が覚める空港サスペンスアクション、2024年のセキュリティチェックです。謎の旅行者から脅迫を受けた空港の保安官を主人公とするサスペンス。彼がクリスマスイブのフライトに危険な荷物を忍び込ませろと指示する男の裏をかくため奮闘する姿が描かれる。あらすじ。ロサンゼルス国際空港のアメリカ運輸保安局 TSA 職員イーサン・コーテックは父親の犯罪歴を隠して警察学校に落第して以来霊障的で野心のない人間になっていた。クリスマスイブ妊娠中の恋人ノラ・パリ氏は彼に再受験して夢を追いかけるよう勧める。その代わりにイーサンは上司のフィル・サーコースキーに手荷物検査の管理を任せてほしいと頼み昇進につながる自分の実力を示そうとする。勤務中イーサンはイヤホンを受け取りそれを通じて謎の旅行者トラベラーから連絡を受ける。特定の手荷物を何も言わず通過させ飛行機に乗せろ。さもなければノラを殺すと命令される。トラベラーの共犯者であるウォッチャーは遠隔でイーサンを監視し当局に緊急通報しようとする彼の試みを阻止する。イーサンは偽造検出ペンで書かれたメッセージを使い同僚の警察官ライオネル・ウィリアムズに密かに警告する。しかしライオネルが行動を起こす前にトラベラーは彼を毒殺してしまう。追い詰められたコーペックは見えない敵にどう対抗していくのか。ノラを守り抜くことはできるのか。空港サスペンスでもセキュリティチェックという斬新な目線で描かれた息を飲むアクション映画です。次にご紹介するのは第二次世界大戦の中有色人種の女性だけで構成された部隊の活躍を描く実話に基づいた2024年の6888郵便大隊です。このような部隊が実際に存在したことを知らない方も多いのではないでしょうか。あらすじ。第二次世界大戦時米軍大隊所属の855名の女性たちは具体的な任務もわからぬまま戦争に参加する。第6888中央郵便管理大隊と名付けられた彼女たちに与えられた任務はヨーロッパで3年間配達されなかった郵便物の整理と仕分けをすること。配達されなかった郵便物は1700万通もあり中には住所が間違っていたり不完全なラベルが貼られてた。そんな状態の郵便物を半年以内に発送するよう求められた第6888中央郵便管理大隊は週7日8時間勤務の参考体制で24時間働き続け不慣れな土地で差別にさらされながらもノメール・ローマラの手紙が来なければ士気が下がるとのモットーを掲げて懸命に任務をこなしていった。その結果第6888中央郵便管理大隊は与えられた時間の半分のわずか90日で任務を完遂した上食堂やヘアサロンなどを備えた自分たちのコミュニティを作り上げてゆく。こうして彼女たちはただ郵便物を届けるだけでなく希望を届けていた。タイラー・テリーが脚本監督を務めケリー・ワシントンが第6888中央郵便管理大隊の指揮官役で主役を務める。最後にご紹介するのは2024年のレベルレッジです。ブルーリベンジ・グリーンルームのジェレミー・ソルニエが監督脚本を手掛け小さな田舎町にはびこる腐敗に立ち向かう元海兵隊員の戦いを描いたサスペンスアクション。テリー・リッチモンドはいとこの保釈を申請するため田舎町シェルビー・スプリングスを訪れるが路上で警官から因縁をつけられ保釈金として用意していた現金を不当に押収されてしまう。いとこはギャングが起こした事件の証人となったために報復される可能性が高く刑務所へ移送される前に保釈させる必要があった。テリーは裁判所職員様の協力を得て警察署長バーン率いる悪徳警官たちに立ち向かうことを決意するがオールドのアーロン・ピエールがテリー役で主演を務めソウルサーファーのアナソフィア・ロブが裁判所職員様ジャンとつながれざる者のドン・ジョンソンが警察署長バーンを演じます。いかがだったでしょうか。
正月ボケから一気に目の覚める3作品のご紹介でした。高評価チャンネル登録もよろしくお願いします。